葛飾の防災備えちゃお。葛飾の防災備えちゃお。活用備えちゃお。みなさんこんにちは。今日も始まりました、笠井優香と佐々木健二がお送りする活用備えちゃお。おお、マイクのスイッチ俺忘れてたぞ今。何回やるんですか。ねえ、ほんといい加減に覚えろって感じだけどね。何年目ですかラジオ。ラジオに関わって10、20年ぐらい。そら笑いたくもなるわ。そうか。そうほら、あの出る側とか、うん、そっちのあのディレクター側とかいろいろやってて、ね、どっちかディレクター側の方が多いからさ、ここのところ。なるほど。うん、なんか忘れちゃうんだよね。でもちょうど10年先輩なんですね。私10年だから。今11年目かな。はい、関わり始めて。あね、そうか、いろいろね、その間にね、3月11日の東日本大震災が起きて、一緒にね、私は賢治さんに連れて行っていただきましたからね、福島な、最初に。そうそう、被災地に。あれはどこだったっけ。福島と宮城も行きましたよ、ずっと。 え宮城まで行ったっけ。ずっと石巻、あ違うわ、愛知、でも宮城行きましたよね。えなんかあれ石巻会津で泊まったんだ、違うわ、相馬か。南相馬の災害 FM 局で、そうそうで、あの女性一人で CD たくさん、うん、あの住民から寄付で集めたんですっていう話を聞いて、そっか、それで会津回って、会津は風評被害があってっていう話を聞いた、うん、そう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 、すごい雪でしたよね確かに。そうだそう、で福島市のなんかあの仮設の飲み屋かなんかのところにあの一緒に行って、はい、で行ったらばカウンターしかないところで、はい、であの何かあの笠井さんと俺何か話そうと思ってたんだよ、その地震のこと、はい、そしたらマスターに俺一言なんか声かけた途端にその地震話とかになって、全員巻き込んだ話になったんだよな。あ、思い出した。結構狭いあれですよね、そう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 、お店でね。でもそうなるんですよね、やっぱりみんな思い出話をね、うん、でその場でなんかもうみんな友達ぐらいの感じになって、そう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 、あったね。で郡山も行って、うん、で郡山でその外で今遊べないから子供たちが、そうそうそう、で室内のその遊ぶ施設ができたんだっていう、最近できたって当時言ってたな。そうですね、あそうだわ、まあ、そっからもう10年も経ったっていうことですよね。そうだね、10年近く、そっか、だから私もうちょっと関わってんのか、11年かじゃないの、ね、じゃないの、あ、なんかちょっとおねえ。はい、今日も楽しくお送りしていきたいと思います。今日のあなたに聞いちゃうのコーナーは、東京理科大学の大学院から来てくれました、オー・インルさんがご登場です。そして第4週目は防災ママともこんが行く、今日はね、高砂に事業所がある、株式会社タイカさんの防災グッズについてともこんから、インタビューの、ね、内容をお伝えいただきたいと思います、うん、そして活防防災の輪は西亀有在住の黒沼幸子さんご登場です、うん、はい、それでは1時間生放送でお送りしていきたいと思います。あなたも一緒に備えちゃおう。活防備えちゃおう。活防備えちゃおう、生放送でお送りしています。Hey. はい、もう王くんがねスタジオに来てくれてるので、うん、中国語の話がね、今ちょっと、ね、あの 音楽の間に中国語のこう漢字の面白さみたいな ね。ちょっとその話はこの次のコーナーでちょろっと置いときます。めちゃくちゃ喋りたいけど、はい、そうね、うん、今まあ中国の話って言ったじゃん、うんうん、今俺インドネシアの人たちと、はい、人たちとというか、うん、インドネシアと日本を結んでその災害 FM はどういうもんだみたいなこうセミナーみたいなのがあって、ほう、セミナーというか、まあ、ディスカッションというか、うんうん、それ俺参加してんのね。ほうほう、で何語で喋ってるんですかそれ。いや、ちゃんと通訳が入るの、ズームの中で。はい、で日本人がプレゼンするときはインドネシア語に通訳が入るの、同時で。うん、同時で。あら、すごいのよ、ね、でその中でその1回目の時に北海道室蘭市の FM ビューの沼田さんっていう方がご出演つかあの プレゼンをしたわけ、はいはい、であのほら、何年だっけ、2018年の9月6日夜中の3時7分、うん、北海道あの東部胆振東部地震あったじゃん、うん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 、それの話をしてたの、はい、
でその中で地震発生して17分後にブラックアウトが発生してんだよね、はい、北海道全部が停電するっていう、うん、なんかあの、電気の作る量と消費する量がこうちょっとずれると停電につながるらしいんだよね、うんうんうん、これで、道内がそう11時間ぐらい停電になってが本気でこれ大丈夫じゃねっていう日になるまでが50時間かかったんだって。で停電も災害であるって言い方してて、うん、そうだよなとかと思ってて、うんうんうん、でこの間さ、あれ町長長島町長来たじゃん、うんうんうん、で本当は町長じゃなくて大学院生です見た目と喋る子をね言葉遣いが落ち着いてるから町長っていうあだ名がついている。で町長が、はい、大学院生、はい、ラジオ好きだって言ってて、はい、俺も笠井さんもいいねって言ってたじゃん、うんうんうん、だけどよく聞いたら、はい、アプリでしか聞いたことないって言ってて、あスマートフォンに入れているラディコであったりとか、うん、そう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 、うんうん、ところがだよこの停電で50時間だったらば聞けないじゃん。だってそれずっと聞いてたら多分10時間ぐらいでスマホのバッテリーなくなるんじゃない、うん、連続で聞いてたら、うんうんうん、でさらに全部例えばブラックアウトになったとしたらばそういったそのネットだとかなんとかちょっとダウンするような気がするんで、ねはい、まあ多分予備バッテリーはあるんだろうけど、うん、そういう時にさ本物のラジオやっぱ使ってないとさ、うん、それ意外とそのラジオ聞いてるよって人俺の周りも結構多くなってるんだけど、うん、本物のラジオ使ったことある人って意外と少ないかもって思うようになってきたの。そうですよね。このリモートワーク、コロナでリモートワークになって、うん、ラジオを聞きながら仕事をする人がなんか増えたと、うん、でラジオ の聴取視聴者が増えてるっていうのは言うけれども、うん、おそらくですけどアプリですよね、うん、あとパソコン、そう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 、でウェブで聞こえちゃうじゃないですか、うん、でわざわざラジオを買ってっていうのは確かに皆さんしてなさそうな気がする。でこの間さ、うん、ほら地震あったじゃん東京で、うんやっぱりちょっと動きがおねっぽいですよね。やだ今この間さって今日そういう気分かもしれない。わかりました今日、ね、あの子のせいかな。誰だよ誰気に誰だろう。それで、はい、その地震があった時に、はい、そうだよこういう時にちょっと本物ラジオ久しぶりやってみようと、うん、でやってみたら、うん、周波数なんだっけと思ったの。その地元の俺江東区だけど、江東区って何メガヘルツだったっけと。で一応それネットで調べるわけよ。意味ねえじゃん、それ調べられないですからねなあ、うん、まあでも一応ネットで調べましたと。分かるな、うん、でそしたらさ今度さ周波数の合わせ方がさちょっと微妙に分かんないのよ。あれ結構難しいですよね。意外と難しいじゃん、うん、すっごいこううってやった時にすごい鮮明に聞こえるタイミングがあるんですよね。そう、そううん、そこでそれが原因なのか、うん、で俺はラジオ使ったことがあるから、はい、それが原因かアンテナの向きが原因なのかとかっていろいろ考えて、ね、この格好のこの位置のこれで合わせるのがちょうどいいってこう発見するわけよ。手と体の動きね。そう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 、うんうん、どっちの方向に向けるとかさ、ね、アンテナどの角度にするとかさ、今必死ですよ。ケンジさんラジオ聞いてくださってる皆さん手と体がなんかもう行ったり来たりして、うっすら汗かいてるもん。すごい角度で、はい、会話をしてくださってますが、それを知らないっつうのはちょっとまずいんじゃないかと。いや確かにこの葛飾 FM も局の皆さんに怒られちゃうかもしれないですけどね、うん、葛飾 FM 皆さん聞いてくださいねと私も言うじゃないですか、うん、何メガヘルツですかって言われた時に、うん、はってなんかさって出てこなくて、それ私もアプリで最近ちょっと慣れちゃってて、でも789っていうのはメールアドレスで言ってるじゃないですか、うん、だからメールアドレスを言い直して、うん、で78.9メガヘルツですって言ったんですけど、うんうんうん、それはやっぱりねチューニング合わせてない、もうあってアプリはもうあった状態で出てきますからね。そうなの、ボタンを押せば流れてくるから、そこのねなんかで、ね、訓練いくつかしなきゃダメだなと、うん、そうですね、大学生連中集めて、うん、じゃあ彼はそういうラジオ、本物のラジオを聞いたことがあるのでしょうか。次のコーナーに行きたいと思います。さあ続いてはあなたに聞いちゃおうのコーナーです。この時間は毎週違う大学院生が出てきてくれて、その人の視点で
防災についてお話をしていただいています。今日は東京理科大学から来てくれました大学院生の王院瑠くんです。よろしくお願いします。あ、よろしくお願いします。久しぶりだね。あ、久しぶりです。3ヶ月です、ね、もう髪すっかり伸びてもう長州力みてえだなちょっとそれ褒め言葉まあまあいろいろある長州力わかる？わかんないです。わかんないよ ね、 そうだよね。俺も今やって失敗したなと思ったもん、うん、でも髪の毛この間もちょっとコロナで美容室行けてないんだって3ヶ月前に言ってたよね。そうですね。ね、でも行ったんですよ王くん。あ、最近そう最近行って、うん、パーマ当てたんです。パーマ当てたの？パーマ出ました。はー、色気づいちゃってこの野郎って。あ、色気ですかでもさっきね、あの入り口で葛飾 FM って検温器があるんですよ、うん、自動の、うん、でこう顔をこうブーって、うん、あの当てるんですよね、うん、それでなんかこう検温してくれるんですけど、うん、あれって別に普通の表情でこう当たればいいじゃないですか、うんうん、なぜか奥顔めっちゃ下に伸ばして鼻の下めっちゃ伸ばしてなんかあの画面に合わせるように顔してたんですけど、なんかこうみたいな感じなんですけどちょっとあのこの丸に顔を近づけてくださいって出てるんですよね、うん、その検温器って、うん、あれちょっと卵型ですよね。そうだね、丸顔としては私もなんですよ、うん、ケン3人ともですよね。ケンジさん多く私、ね、うん、合わせたいの。そうそしたらちょっと鼻の下伸びるの。わかる、俺も実はちょっとやってる普通だとはみ出ますよね横ね、うんうん、やっぱ3人ともだ俺朝一番最初に来るから、うん、朝の番組やってるんで、うんうん、誰もいないわけよ、うん、どうやったらハマるかなってやるもんちょっとたね、卵型じゃない私たちにとっては、うん、それがちょっと可愛かったなと思って最初に言っちゃったんですけどね、うん、はい、奥君もあのカスタマイズリュックを偉いね、大学生大学院生全員にこれ宿題にしてますけれども、うん、はい、多くも作ってきてくれました。なかなかね、はい、カスタマイズ力というのはね今日初めて聞いた方もいらっしゃるかもしれないので、あの、まあ、備蓄品ってね、うん、自分で備えようって言いますけど、うん、あとよくネットをね検索すれば防災リュックみたいな、うん、まとまったものが販売されてますよね、うん、でもあれって実はその人その人一人ずつのカスタマイズ化されてないと、うんうんうん、だなのでいらないものももしかしたら入ってるかもしれない。そう、ね、であと足りないものもあるかもしれない、うん、っていうのをちゃんと考えておこうねっていうことで、うん、この葛飾 FM の活望備えちゃおうで、うん、作り直してるとそれぞれの備蓄品リスト、まあ、私の場合だったらとその薬とかでもさ、うん、あのカットマンとかは入ってるじゃん。俺の場合高血圧の薬欲しいわけ、うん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 、これがカスタマイズだね。そうですね、自分に合ってるっていうもので、コンタクトつけてる人はコンタクトを洗う水であったりとかね、うんうん、はい、でで、王くんの見させてもらいましたけどね、はい、って声が低くなった緊張しちゃった。ちょっと質問があるんだが、はい、電子ホイッスルを使いたいと、ホイッスルが欲しいって電子ホイッスルって書いてんだけど、電子ホイッスルって何その前すいません、ちょっとあれ、これいいよ、見てもいいですか。いいよ、これ他の人じゃねえだろうな電子ホイッスル、ここ。あ、これ。今ちょっとあの、オー君焦ってますよ。あれがちょっと忘れましたんですよ。なんかホイッスローの最初になんかホイッスローのなんかの言葉がわかんない、うん、なかったんですけど、うん、ネットで調べましたんですけど。あ、どんなものですか。普通の笛ってこと？あれが多分なんかの、うん、でっかい声を出すために、うん、なんか自分がちょっとあれがなんか限界があるじゃないですか。なるほど。うんうん、電子のものが多分なんかのもうちょっと。なんか拡大したり音声を拡大したりができるかなと思ったんですよ。はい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 。これあの美咲くんのやつを参考にさせていただいてるという。そうです、パクったの？なんかあの美咲くんバレたって顔したよしよし素直になったぞいやなんかみんなの発想がほとんど同じですよね。美咲くんのものを見たらちょっとなんか自分の発想もなんかの一緒だった、うん、なんかいらない自分がいらないものもあるんですけど、うんうん、ちょっといらないものをちょっと消したり、あのいいよ、いいよ、あ、そうか、じゃあ美咲くんのものよりもちょっと減らしたってことか、うん、そう、減らしたも書いたこともあるんですよ、うん、ちょっと忘れたんですけど、うんうん、次かな、はい、次かな、はい、厳しいよ、ケンジさん、はい、アルミブランケットみたいなものはあった方がいいっていうふうになってんだけど、はい、多くの場合はブルーシートでいいと。ブルーシートではなんかの今みんながちょっとなんかあれ安くて、うん、あれですよね、なんかみんななんか実験でよくしてる人、うん、あ、なんかしてるものが、うん、なんかブルーシートみたいなものが、あれが下地を作ってみたいなものなんです。大きさどれぐらい？
大きさ結構なんかの幅が広くて2メートルの幅も、あ、2メートルじゃないな、この 1.7 メートル以上のものもあるんですから。なるほど、そっか、実験でよく使ってるんだ。あ、そう、なるほどね、身近なところにあるんだ。はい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 、なるほどなるほど。それと、保冷剤&蓄冷剤を冷やしとく。保冷剤、これこれですか。これはなんか美咲くんのものだったんですけど、パクリです、すみません、パクリでしてた素直だな。もうね、だんだんね、こう多くのね甘さがこうね露呈されてきててね、で、で、あの一応これほら、あのカスタマイズリュックじゃん。そうですね、その人に合った で、はい、あのリュックサックの大きさ、これあの具体的に言った方がいいよっていう風に俺もう口酸っぱくなるくらい言ってるわけで。そうですね、で、まあ、一応でもね、うん、分かんない人もいるから、何リッターとか、はいはい、キャンプリュックみたいな大容量リュック、まあいいわ、うんうん、まあ大きいやつだっていう風に思ってるんだべ、はい、ところがだ、はい、ところがどっこい、リュックサックの下からの保存水とか非常食とかわーっといろいろ新聞だなんだとかってあるのをひとまとめにしてて、クーラーボックス内って書いてあるんだよこれどういうことよ、そのリュックとクーラーボックス2つ持つってこと。まあそうですね、まあほとんどなんか美咲くんの話題なんですけど、すみませんすみませんでした、謝ってるすいませんだってこれ多分ね、あの削除し忘れ、そうだよね、クーラーボックスは、はい、多分ね、ここなんで甘さがすみません。でね、ただね、ちょっとへーと思ったのがね、うんうん、電池下から3つ目、はい、電池のところにラジオで使う電池って書いてて、あ、確かに、なんか電池のサイズがちょっと分かんないんですけど、なんかラジオでっていう、なんか電池で使うラジオがちょっと電池のサイズが違うではないですか、うん、ちょっとなんかの、なんか中3みたいなサイズが当てて、うんうん、あと別のサイズ炭酸っていうの、あれもあるんですが、うん、ちょっとなんか違う、なんかの、なんていうかな、あの電池を使うラジオが使う電池がちょっとなんかサイズが違うではないですか、うんうん、あるね、まあ、でっかいものとちっちゃいものが、うんうん、あれは多分なんか自分の買ったなんか持っているラジオによってあの電池を持った方がいいっていう、ということはだ、そうです、ということは、うん、オー君は、うん、本物のラジオを使おうと思ってるわけだ。あ、持ってる。おここでね、さっきの話につながりますね。ここでちょっとグッとこう急にこうさっきまで落としていこうかと思ったけども、これがあったんでね、今日の話にもぴったしだしなえれえなっていう風に合わせてきてるなってすごいね。え、ラジオあるの家に。あ、持ってます、うん、持ってます、なんか3個くらい持ってます。2個ちっちゃいものが、あと1個がでかいもの。あ、じゃあ携帯用もあるんだ。携帯用っていうのはアプリ、気軽に持てるやつ、これぐらいの大きさみたいな、持ち運べるもの、もうちょっとちっちゃいやつ、ね、もうちょっとちっちゃい、なんかなんていうかな、このペンの長さみたいな感じで、あとちょっとこのくらいの幅が持てる、うん、あれが。それって大学で配られた？いや、なんかの1個が先生からもらって、 あともう1個が自分でなんかメルカリで買いました。あ、メルカリで買った。それなんで買ったの？なんで買った？なんかちょっとラジオを聞こうかな、日本語、最初にはなんか日本語の勉強のためなんですけど。いや、でもさ、近頃の若者からすればさ、ひとまとめにしたぞ今近頃の若者からするとこのスマホで聞きゃいいじゃん。あ、スマホもダウンロード一応ダウンロードしています。なんかアプリが でも、うん、本物のラジオも買ったんでしょ。あ、そうです。なんでこっち買ったの？本物が、うん、あ、最初はなんかあのな、ま、な小さい時もなんかラジオも持てて、うん、なんか中国で。あ、そうです、そうです。あれもなんか昼休みの時が高校中学校ぐらいの時が、ちょっとなんかテレビもなんか先生に、まあ、先生じゃない、なんか自分のなんかお母さんとお父さんがちょっとなんか見るのはダメって言われましたから、パソコンとか、なんか テレビとか、あとなんかラジオを聞くしかできないっていう昼休みの時が。すげえな。ラジオ持てて、ちょっとなんか、うん、昭和の日本人みたいな感じだな、ね、あ、でもなんでなんだろう、ラジオはいい番組やってたのかな。違うよ、当時ラジオだったらはバレないからだよな。そういうこと。いや、なんかの違う、え、なんか父と母と一緒に聞く。あ、ほんと。じゃあなんか教養番組があったんじゃないですか。すげー。なんかの昼ご飯ぐらいいて、うん、昼ご飯したり、うん、なんか一緒にラジオを聞いてみたいな感じだったんです、うん、
そんな習慣があったんだ、はい、素晴らしい。なんかあのジョークみたいな番組があってて、何ジョーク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 番組、はいはいはい、ジョーク番組みたいなお笑い番組があってて、なんか昼間くらいの お笑い番組があってて、うん、あと終わってから15分の休憩であと30分ぐらいの物語の番組があってて、あれを聞いてから昼休み入りますっていう話だったんです。なるほど。きっとその物語の番組が素敵だったんじゃないかな。なあ、うん、メッセージがすごかったんじゃない。ってことはあのこうチューニングするのも分かるんだ。あ、分かります。あれも調整するのもだけど、なんか周波数を調整するとか、周波数、うん、あれが分かってます。おー今日の話にぴったり。あ、嬉しそう。誰かあのカツ丼カツ丼くれてってこの若者に。いい、カツ丼で牛丼がいい、カツ丼がいい。だえ、どっちでもない。どっちでもない。今ダーンって言ったよ今。なんで私もその質問したのかがよくわかんない。そっか、はい、え、今も中国ってラジオを聞く習慣って結構あるの？それ多くんだからだろ。いや、なんかあのラジオを聞いたらね、なんか番組でちょっとなんかあの聞いた人からのメッセージとかも受けてますけど、うん、なんかみんなが結構受けてるって、なんか聞いたら、まあ、なんか私一人だけで聞いてるわけではなくて、みんなが聞いてるなというイメージがあるんです。一人ぼっちで部屋で、まあもうね、家族と聞いてたかもしれないけど、そうですね、実は今一人なんだけど、いろんな人がメッセージを送ってるのをパーソナリティが読ん で、うん、で、あ、そうですね、みんなで聞いてるんだ、僕一人じゃないんだって思えるの。ラジオの良さを分かってらっしゃる。いたね、ここに若者が、ね、そっか。ただね、一つだけね疑惑があるんだよ。疑惑一つだけ。なんだ。ずっとこのね、あのカスタマイズリュックずっと最後の方に来ると、うん、連絡先一覧でデータではなく紙に残しておく。これね、伝道になったあの事柄なのよ、はいはいはい、最低でも家族と近い友達の、いやーすごいなと思って、俺のメモを見ると美咲くんがこれ伝道入りさせてんだよね。文言全く一緒。まさかこれパクリじゃないよな。すいませんでした。連絡先一覧書いといた方がいいよ。連絡先一覧が一応なんか母の連絡先がちょっと覚えてます。あ、頭で覚えてる。あ、なんかあの母と父とおじいちゃんとおばあちゃんの連絡先が一応なんか電話番号とか全部覚えてる。全員そうです。なんか小学生からがずっとこういう習慣があってって、周りの人が特に自分の母親とかの連絡先がなんか電話番号か変えたりしたらすぐなんか暗記するみたいな習慣があります。おえ、まだまだ。じゃあ日本でのその一番そのこの人だけ忘れちゃいけねえっていう人も覚えてんの？あれはなんかちょっと最近ですよね。日本に来ててなんか電話番号のなんか書き方とか、うん、あとあんまり電話しないですよね、うん、今なんか電話番号に自分の場合ではなんかほとんど LINE 通話とかも、そうですね、 LINE 通話とかでやって、あとメールとかみたいな感じです。そっか、 LINE でつながってる人とはそういやつながれないのか。そうなんですよ、電話番号だよな。もともと電話番号でつながっててそっからの LINE でつながるっていう流れだったらあれですけど、うん、LINE でこう QR コードとかでつながった人は電話番号は出ないですよ、ね、そうだね、はい、でも確かに今聞いてくださって日本でその O 君がすぐに連絡をしたい人っていうのも一、うん、人だけでもいいから覚えておいた方がいいかもしれないね。 LINE じゃ使えないかもしれないから、うん、公衆電話から公衆電話から国内の助けてくれって、その中国だとさお父さんお母さん遠いじゃん、はい、すぐに来れないから、うん、そうですね、なんか公衆電話とかをなんかよく見れるんじゃないですか、なんかある、うん、なんかの散歩するときに、うんうん、あれこなんかちょっと様子をしてて自分も公衆電話使おうかなと思ったんですが、うん、あれはなんか誰に電話しよう、なんかなるほど、ね、誰に電話できるかなってとなんか一応迷いました。あ、こういう電話まあ自分が多分一生使えないかなと思ったんですよ。うん使えるようになっといた方がいいかもしれないですね、はい、またじゃあ俺の番号教えよう。あ、ありがとうございます。じゃあ次は公衆電話で電話します。今言いそうになったでしょ番号。多くに今、ね、一瞬なこのラジオでおっと思ったもん。後ほどじゃあ、はい、教えてもらって、それをじゃあこの3ヶ月後まで覚えているかどうかっていうね。いいな、ね、よし俺メモしてる。記憶力チェックでございます。ました、はい、いいか、1回しか言わねえからな。あ、ちょっとなんかの衣装書くなよ。いやあれなんかの記憶するっつったじゃん。1回だけなんか暗記するのもなんか何回もなんか
見ることなんですが、じゃあ俺が書いて見せるからこうやって厳しい。どっちでもいいからね、とりあえず覚えてくださいね。あ、一応なんか書いたらちょっと暗記します。はい、わかりました。じゃあこの後ちょっと覚えていただきますので、はい、今日はですね、あなたに聞いちゃおうのコーナー、東京理科大学の大学院生王院瑠くんご出演いただきました。ありがとうございました。 ありがとうございます。ありがとうございました。渇望備えちゃお。防災ママトモコンが行く。はい、第4週目は防災ママトモコンが行くということで、トモコンの声は明るいですよね。はい、このね、はい、オープニングコールもなんかもうすごいハッピーになりますけれども、うん、今日はですね、株式会社タイカさん、うん、あの、本社はね、白金とかにあるんですけど、ほうほう、高砂に事業本部がある、あの、ウェルネス事業本部って言って、その一部の事業所が高砂にあるんですよ、うんうん、でどういうものを作ってる会社かっていうと、あの、うん、よくボールペンとかで持つところがプニプニしてるゲルが入ってるペンってあるじゃないですか、うんうんうん、気持ちいいやつな。そう、思わず触っちゃって、うん、しばらく触ってて何もはかどらないみたい、うんうん、いやそんなことないですよ、機能的なペンですけれどもそれのゲルの部分を作ってる会社なんです。だからあのバレーボールとか、そのジャンプが必要なシューズとかの底とかにもゲルって入ってるんですって、うん、で本業、まあ、本業というか何全てが、ね、本業だと思うんですけれども、うん、それを作り始めてゲルの会社だったんですけど、うん、防災用品も作っていて、で今日はその防災用品についてトモコンが取材をしてきてくれたので、いろいろとお話を聞きたいと思います。なるほど。じゃあトモコンの取材内容をどうぞお聞きください。防災ママトモコンが行く。今回は高砂にあります株式会社タイカさんにお邪魔しております。今回はウェルネス用品部の甲斐さん、渡辺さんにそれぞれお話をお伺いしたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いいたします。はい、さあ早速なんですけれども、この株式会社タイカさんっていうのはどういった商品扱ってる会社さんになるんですか？はい、まずあの私ども、あの株式会社タイカはですね、3事業部ございまして、多機能素材事業部という、あの卵を落としても割れないという衝撃吸収材のアルファゲルという、あの部材、材料を扱っている部署と、あともう一つ、あの車のですね、内装の柄を印刷する、曲面印刷事業部と言ってますけれども、あのそういう事業部がもう一つございまして、で、あの今ご紹介いただいたウェルネス事業部という3事業部で展開しております、はいはい、でウェルネス事業部というのがですね、私どもこの今高砂にある事業所なんですけども、あの主にですね、あの病院ですとか介護施設ですとか、在宅のまあ療養されている方々に使っていただく、床ずれ防止用のマットレス、これをあの中心に製造販売をしている会社になります、はい。以前あの渡辺さん、実は葛飾 FM にも別の商品でね、はい、ご紹介にいらしていただいてたことあるんですよね。はい、そうです、あの2回目の出演をさせていただいてます。お世話になります。お世話になります。前回はそのデルキャップっていう、なんでしょう、折りたたみ式ですっとすぐかぶれるようなあのヘルメットのご紹介をしていただいたんですけれども、はい、今こちらのタイカさんでこれから展開される新しい商品ご紹介いただけるということで、はい、今日ご紹介させていただくのがそのアルファプラエイドという、はい、まあ、高齢者でも障害者の方でもお子様でも使えるアイテム、はい、商品をご紹介させていただきたいと思います。はい、ありがとうございます。そう、さっきあの渡辺さんと甲斐さんといろいろお話をしてて、はい、なかなかその高齢者とか災害弱者に向けた防災用品ってないんだよねって話をして、私もハッとさせられたんですけど、やっぱりその高齢者とかそういう、なんていうか、介護業界に携わってるからこそ分かる目線で作っていただいた商品なんですよね。はい、その通りで、私ども高齢者の、そういったあの業界にいますので、災害用品、まあ、防災用品に関しましても、高齢者の視点から、これが高齢者に使えるのか食べられるのか、そういった視点で防災用品を作りまして、はい、今展開しているところでございます。はい、ありがとうございます。それでは早速いろんな商品ご紹介いただきたいなと思います。それでは
新しい防災備蓄セットの発売が開始されたということなんですけれども、甲斐さん、こちらはどのようなものになるんでしょうか。はい、新しく発売する防災備蓄セットなんですけれども、はい、まずですね、発売にあたって、はい、あの介護事業者が、はい、2024年度で BCP の策定が完全義務化されることになりまして、はい、で防災の備蓄用品って何を揃えたらいいかわからないという、まあ、お客様のお声が非常に多いものですから、まあ、そういった高齢者 の、まあ、視点も踏まえて、かつ事務所で、まあ、管理や扱いがしやすい防災セットを、発売しようということで、今回商品化しております。さあ、そしてこの防災備蓄セットっていうものなんですけど、早速ちょっと中身どんなものが入っているのか見せていただきたいんですけれども、よろしいですか。はい、ま、なんか早速今開けていただいて、これ今目の前にあるのがこの防災備蓄セット、小さめの段ボールにいろいろ入ってるんですね。はい、備蓄セットのラインナップも、はい、3つご用意しておりまして、はい、デラックスという一番まあ充実した内容のセットと、うん、はい、あとスタンダードのタイプと、はい、あとベーシック、この3つをご用意しておりますけれども、はい、コンセプトとしましては、はい、災害後のまず3日間、はい、まあ、人命救助を優先したりする、はい、その3日間を、まあ、帰宅困難時に、はい、滞在を支援できる、まあ、セットということで内容を組んでおります。はい、まずはこの3日間ちゃんと生きて過ごすためのものが詰まってるということなんですね。はい、そうです。うん、じゃあ早速ちょっとどんなものが入ってるのか、ちょっと中開けて見させていただければなと思うんですけれども、今回ご用意いただいているのは、一番充実したデラックスを、デラックス、今日お持ちしております。はい、ありがとうございます。じゃあちょっと早速いろいろ中見ていきたいんですけれども、はい、はい、まず基本となるのは最低限必要と言われる、うん、水ですね、はい、あと食料、はい、あとは、ブランケット、はい、ブランケット重要ですね。そうですね、うん、かつ、はい、滞在に対して、はい、まあ、必要である、はい、簡易トイレ、あ、はいはい、まあ、事務所等のトイレに設置して使える、まあ、個包装された、はい、あのコンパクトタイプのトイレを、はい、3日分ご用意しております。はい、これちゃんと1人ずつに用意されてるっていうのがありがたいですね、本当に。そうですね、やっぱりもうセットで渡していただいた方が、うんうんうん、もう自分と思うということで、あの安心してお使いいただけますし。そうですよね。あと配布も、まあ、簡単にもなりますし、配布する側の配慮もあるんですね。そうですね、かつ、まあ、その備蓄品ですから、その管理のしやすさっていうのも大事になると思うんですね。はい、それで一人用のセットとしております。はい、ありがたいですね。ちょっと中見させてもらうと、あ、ご飯はレトルト食品なんですね、これ。はい、アルファ化米がまあ一般的にご用意されているところも多いと思うんですが、はい、私どもとしては、まず調理が不要という、そうですね、手間を、はい、なくしたいということがありまして、レトルトの、はい、お買い得として。じゃあそのまま食べれると。はい、もう開ければそのまま食べれます。あ、嬉しいですね。アルファ米もあのなんだかんだでお水入れてちょっと1時間待ったりとかね、大変なんですよね。そうですね、お湯はねなかなか大変ですし。そうなんですね、お湯沸かすのも大変だし、かといって水だと時間かかるし冷たいしとかいろいろねあるので、すぐ食べれるのはありがたい。しかも玄米、玄米はなかなか嬉しいですよ。栄養も配慮しまして、はい、玄米のお粥とさせていただいております。味付けなんですね、これ。そうです、梅の、はい、はい、あと、あと小豆のタイプと、あとプレーンのタイプと、そのあたりも3日間空きが来ないように配慮されてるんですね。はい、ありがとうございます。他にはどのようなものを入ってますか。トイレももちろん断水時の対応になると思うんですけれども、はい、5年保存ができる、ウェットティッシュ、手を拭いたり、まあ、体を拭いたりしていただくための長期保存のウェットティッシュ、はい、あとは寒さ対策として、はい、こちらも長期保存可能な、カイロですね。はい、あ、すごい。これにデラックスの場合は、まあ、いろいろプラスアルファでものが入ってるっていう感じなんですかね。そうですね、かつ、うん、あのデラックスのセットについては、はい、まあ、帰宅の支援まで考えまして、はい、持ち出し袋に、はい、懐中電灯、うん、あと少ない力で吹いても、はい、あの聞き取りやすい音が鳴る、はい、まあ、防災用のホイッスルですね。これは自分の居場所を、ね、お伝えしたりするのに必要なホイッスル、はい、あと軍手、こちらを用意し、スタンダードだとあの、まあ、この一つの事業所に3日間滞在するっていう前提のシンプルなセットっていう感じなんですね。そうですね、帰宅支援のグッズをあの除いたものがスタンダードのタイプとなっております。なるほど、こういうの一人一個置いとくと家でもありがたいかもしれないですね。ご家庭用でも、うん、はい、十分、はい、あのいいかなと思います。はい、こちらは予約受付開始ということでよろしいんですかね。あ、もう受付開始しております。はい、これはタイカさんで検索して、まだですね、あの
インターネットがウェブ上ではまだ公開してませんので、はい、実際会社の方にお問い合わせいただきましたら、はい、お答えいたしますので。わかりました。じゃあぜひ現段階で興味のある方は直接ご相談お問い合わせくださいということですね。はい、はい、というわけで本日は株式会社タイカ海さんと渡辺さんにお話を伺いました。どうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、タイカさんの、ね、お話聞いていただきました。事業所様に合わせて選べる3タイプということで、うん、ちょっと前半でありましたけど、福祉施設が2024年までにちゃんと事業継続計画と言われる、うん、BCP、うん、ビジネスコンティニュープランをちゃんと作りなさいというふうになったんですよね、うん、で今までやっぱり日常の生活、日常の介護っていうので、うん、入所者さんとかとの対応で忙しいじゃないですか、うんうんうん、で防災のことっていうのはなかなか、うん、まあ一応計画はあるんだけど、うん、誰が作ったのかわからないようなものがずっとありますとかっていうところが多くて、うんうん、でも改めてちゃんと計画作りなさいって国が言ったので、皆さん何から始めればいいんだろうってなっていると。なるほど。そんな中でこのタイカさんはそれぞれの事業所に合わせて、うん、スタンダードタイプとかデラックスタイプとかベーシックタイプっていうのを作ったと。なるほどね。だからご高齢者の方のための使いやすいその防災グッズ商品を今作り始めてるわけですね、うんうんうん、でその中でまあご高齢者もなんですが女性向けにも、うんうん、タイカさんは作っていて、まあ生理用品であったりとか、うん、基礎化粧品セットとかが入っているような防災レディースセットが税込みで1485円。なるほどね。でこれね、中身の見えないポーチっていう気遣い、あ、それ大事だな。すごい大事です。やっぱり女性っていろいろ見られたくないものってやっぱりね、生理用品とか見られたくないじゃないですか、ね、見せたくもないし、なのでちゃんと中身が見えないポーチを袋としてつけてセットになってるということですね。俺さ、うん、2002年かなに東海道を歩いたっていう話前知ったことあるじゃん、うんうん、でその時に途中からその下着がこう2枚か3枚しか持ってなくてでその汗だくになるわけよ。でまあやっぱパンツの方もさ、いろいろ気になるじゃん、はい、それでそうだよ、こういう時女性用のナプキン使えばどうだろうと、はーと思ったの。でちょっと俺が買うのもどうかなと思ったんだけど、勇気を振り絞って薬屋さん行って買ったの。でそれをこう装着して歩いたの、うん、すげえいいのよ。骨がいやちょっといろんな誤解を受けるかもしれないけど、いやでもおむつですよね、まあ、そういうことだ、うん、のちっちゃいバージョンですからね、うん、その匂いとかもほらね、うんうんうん、いろいろちゃんと吸収してくれたりとかもして、で最近見たらさ、うん、尿漏れパッドとかってあんのな。ありますあります。あれさ、うん、結構カスタマイズリュックに必要なんじゃねえかと思ったりして。確かにね、洗濯できない時にね、うん、まあ、ずっとそれだとね、またちゃんと変えなきゃいけないですけどね。その速乾パンツとかだったらいいけど、普通のパンツって冬場だと乾かない可能性あるじゃん。そうですね。俺ね、あれはちょっとね、入れとくべきじゃねえかなっていうふうに今ので思い出した。あ、でも今聞いてそうだな。女性だけじゃないかもしれないですね。そうよ。いや女性は不正出血とかが急になったりとか、うんうん、ストレスで、うん、なのでもしその時その生理の周期でない時でも入れときましょうねっていうのがよく言われるメッセージなんですけど、うんうん、確かに男性も洗濯できない時ね、尿漏れはちょっと不意の尿漏れそういうのあるんですか。わかんないけどなるほど、そういう使い方もあると。でも今のレディースセット見てて、見ててなんて、うん、急に思い出してそうだよ、尿漏れパッド入れようと思った。そうですね、カスタマイズリュックに、うん、はい、まあ、今この株式会社タイカさんのセットをお伝えしましたが、ぜひそれぞれの事業所の皆さん、ね、今聞いてくださっていたらずっと言ってるようにね、このタイプ、うん、デラックスセットを買った上でカスタマイズ、そうそう、今の俺みたいに、そうですね、あ、これがまず基本になって、うん、そこに例えば尿漏れパッドを入れりゃいいやとかさ、うんうん、それのなんかスタートアップ、うん、みたいなのすごいいいよね。そうですね、はい、じゃあトモコンが株式会社タイカさんに言ってくれました。高砂に事業所がありますので、うん、ぜひ葛飾区民の皆様フラッと立ち寄っていただければと思います、うん、以上防災ママトモコンが行くでした。備えちゃお、備えちゃお。
はい、続いては活防防災の輪のお時間です。葛飾区民の方にご出演いただきまして、この日常からつながっていって災害時に、各地域の、ね、情報を交換できるようなコミュニティ、防災の輪作りをしているコーナーでございます、今日は西神谷在住の黒沼幸子さんご出演いただきたいと思います、はい、黒沼さん、はい、こんにちは。こんにちは。黒沼です。よろしくお願いします。よろしくです。はい、とっても元気な声ですよね。黒沼さんの年齢聞いてもいいですか？はい、年齢は、少し前に70歳になりました。マジで？これ元気でしょ、まだ、はい、ね、信じられないんですけど70歳になっちゃいました。本当に若いの声が。本当なの、本当なの、やんなっちゃうね。いや、こっちもやんなっちゃうわ。元気の秘訣は、ね、黒沼さん声がもう元気なんですけど、元気な秘訣は、楽しいことをたくいっぱいしてる。何やってるんですか？もちろん仕事も半分楽しみでやってます。楽しくやってます。今も、それで趣味が、あの日本舞踊をもう30年以上続けていて、 あと、キルト、パッチワークキルトしてます。はいはいはい、はい、それでその他に、多少お酒もたしなみ、行きつけのお店も何軒かあり、カラオケも大好きで、もう楽しいこといっぱいあるんです。お姉さん、もう人生楽しそう。すげえ、で、いや本当に70過ぎ、いや本当声が澄んでますよね。そうです、はい、うん、はい、日本舞踊30年、そして手先も器用でカラオケも歌っちゃうっていう。日本舞踊って結構あの足腰ね鍛えますもんね、うんうんうん、そうですね、はい、おかげさまで姿勢がいいってよく言われます。あ、すげえな。そんな黒沼さんはですね、はい、防災備えもバッチリされてますよ。もう、ね、バッチリっていうわけじゃないんですけど、今私子供たちももうね、独立してるし、今私は初めての一人暮らしをしてるんですよね。ほうほうほう。近くに娘はいるんだけど、やっぱり一人でね、何かあった時にも、とりあえず1週間ぐらいは自分一人でね、なんとかね、命が守れるようにと思って、まあ大したことじゃないんですけど、やっぱお水が大事だと思って、はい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 、お水を、確保を心がけてます。なるほど。どのくらいの量されてるんですか、備蓄？まず飲料水はね、ちょっと買って置いてあるんだけど、やっぱり困るのがトイレの水とか生活の水ですよね、だからトイレにはちょっと片付けまして、2リットルの空きのペットボトルあるじゃない、あれをね10本ぐらいいつも水を取ってあって、外にもベランダにも焼酎のウイスキーのでっかい 4リットルぐらいのあるじゃない、あれ4本ぐらいお水取ってあります。それは飲んだ後ってことですね。そうですね、はい、いや大事、生活用水をそうやって備えてる、しかもトイレに置いてるって、そうトイレには置いてあります。そうで、私もねトイレ困るなと思ったら、結局タンクの中にお水が溜まってれば、トイレは使えるって聞いたので、だからお水だけはちょっと確保しなくちゃいけない。3.11 の時、その時私仕事中だったんですけど、ちょっと会社の方片付けてから家に帰ったら、お水とかも、全然自分で持ってなくて、コンビニ行ったらどこにもなくて、すごく困った思いして、やっぱりお水はねちゃんと確保しておかないといけないなと思って。もうね、今のこのね焦り具合の声の感じがね、少女ってやってて、あら困っちゃう、困っちゃう、色気ありあり、ね、もうちょっとケンジさん顔赤くなってますからね。本当声だけでよかったです。いやで、その黒沼さんは水害も過去の経験からっていうので、いろいろ備えを。そうなんです。私堀切菖蒲園の駅のところで生まれて、昔、今はちょっと綺麗になったけど、堀切小橋っていうのがあってね、木の、そのそばなんです。だから
台風のたびに、うん、今みたいにポンプがきちんとなってなかったから、うん、台風のたびにもう床下浸水は当たり前で、ね、そうですよね、そうちょっと大きな、ね、台風だと押し入れて2段になってるでしょ、うんうん、下の1段はもう水没なのね。あ、うん、俺ね、堀切勝負園のどっかのお店の方から、うん、その、うん、水が溢れた時に写真見せてもらって、あ、すごいでしょ、すごい写真でしょ、うん、今おっしゃってたようなレベルだった、うん、そう、あのね、私が生まれる前はもっともっとすごい、ね、台風が来たらしくって、あの堀切勝負園、京成線があるんですけど、うん、駅があって京成線の線路があるんだけど、うん、その下まで水が、ね、来ててね、それでその線路に皆さん避難して、それでそこでなんかいろいろ生活用品をね、あの何配給してくれて、なんか電信柱ごとにその配給のものをね、うん、首だか頭に巻きつけて電信柱ごとに休憩して、あの家に戻ったっていうおじいちゃんの話も聞きました、うん、それちょっと今度取材したいな、ね、倉沼さん一回来てもらっていいんじゃないですか、うん、スタジオにね、うん、その当時のお話を、そう、ね、聞きたい、はい、今あの倉沼さんもうエンディングの時間になって入り込んでて、はい、ただ倉沼さんの、ね、お話が大事なので、うん、そのまま一緒にねこの番組を終えていきたいと思うんですけども、いいね、はい、いいね、うん、やっぱそういう台風の時 の、 その経験があって、うん、ちゃんと備えようって、あと東日本の経験もですね、はいはい、本当にもう、ね、この前 の、 あの地震大きいのあったじゃないですか、あの時も結構ドッキリしたんじゃないですか、あの時もねびっくりして、お友達とね電話してたのね、うん、LINE 電話ね、うん、そしたらかかってきて、急いで切ったんだけど、でも家の中で崩れたものはないんだけど、一つだけ私あのステンドグラスも趣味で作ってて、うん、そのステンドグラスのパネルがちょっと一つパタンとあの落っこちまして、あの多少ちょっとひびがピッと入った、ね、でもおかげさまでね、そのぐらいで停電にもなんなかったし、もうそれで済みました、うん、びっくりしましたね、そうですよね、うん、まあでもそのね割れないように今度はね、うん、落ちないように対策を、はい、あのしっかり固定しました、あ、はい、素晴らしい、はいはい、今日ねこの防災の輪では黒沼幸子さんお話しいただきました、うん、またちょっとこのね、はい、経験、浸水の経験とかね、うん、ぜひあのじゃあまたご連絡しますね、黒沼さん、うん、ありがとうございます、はいはい、お待ちしております、ありがとうございました、ありがとうございます、お騒がせしました、はい、すごい素敵、少女本当に、ね、っていうぐらいあの葛飾区民いろんな楽しい方いらっしゃいますので、うん、これからもこの防災の輪にご出演いただいて、本当、はい、ケンジさんにも知っていただいて、私も知っていきたいと思います、ちょっと本当マジで話聞きたいな、会いたいんじゃないですか、顔赤くなってたし、ね、ということで今日は王くんも来てくれて、あのいろんな世代の、ね、方が参加するこの番組、また来週も11時30分から生放送でお送りします、うん、あなたも一緒に備えちゃおまた来週